災いを転じて福とする伊勢湾台風の復興計画は県民の総力を結集して着々と進められました。抜本的な災害の防除と飛躍的な発展を期するこの復興計画に政府の理解と援助を得るため、昭和35年8月22日東京で復興計画の説明会を催し、知事はその内容を詳しく説明。これに対して政府も全面的な援助を約束しました。本格的な堤防改良工事は一日も休むことなく続けられています。罹災後1年、絶望視されていた稲作は豊かな実りの秋を迎え、お百姓さんの顔も感慨ひとしおです。台風を契機に共同化された稲作りも順調に、刈り取り作業をする人たちも明日の農業経営に明るさを見出しました。刈り取りから脱穀乾燥まで一貫作業です。一方、内水面の干拓工事も台風をきっかけに始められました。方々に点在する池や沼を埋めて耕地を作る作業です。ハンドポンプのエネルギッシュな噴射力、こうして新しい農地が続々と誕生していくのです。2月余りも海水に浸かっていた高地はまず表面の土を剥いで土地を改良します。同時に合理的な高地整理も行われ、その姿は生まれ変わりつつあります。ダム建設工事のような日光川樋門工事、この工事の構想の大きさと力強さはこの土地に住む人々に十分安心感を与えます。
一方、あらゆる方面で台風に対する備えもいろいろの形で行われています。これは流木による被害に備えての防壁です。海岸に近い工場ではこのような防潮塀を作って潮止めの工夫をしています。住宅の構造も土台を高く積み上げ、その上に腰高の2階建て鉄骨造りという用意周到さ。もうよほどの高潮にも恐れることはないでしょう。糊作りです。安心して糊作りに勤しむことができるようになりました。塩をかぶった土地は一木一草に至るまで茶褐色一色に変わりました。被災地に緑を、こうして生活の楽しさは次第に増してゆくのです。学校でも少年少女たちの手で若木が植えられてゆきます。学校にも緑を。工事中だった校舎も立派に出来上がりました。子どもたちの幸せを胸にガラスを拭くお母さんたちの表情にも明るさが見られます。かさ上げも終わり、見事に復興なった国道1号線には今日も折るように車が続きます。最も災害の大きかった鍋田干拓地。ここにも高らかに再建の譜は奏でられています。入植者の住宅も鉄筋のブロック造りで着々と建設されています。オランダ式堤防と言われている鍋田海岸の堤防。